チューバー、スガチューバー、スガチューバー、サモメ。はい、はい、昨日は、はい、人気ランキングなぜだか第9位からやりました。はい、そして、昨日1位がね分かって、はい、今日はちょっと珍しいどこ、はい、とかおみたいなのをね、はいはい、3つぐらい、はい、まあ、いっぱいあるんですけどね、とりあえず今日はじゃあ3つぐらいご紹介できればなというところですかね。はい、はい、炭谷が選ぶお珍しいぞみたいなのをじゃあ、はい、お願いします。はい、まず1つ目、はい、こちら、たくあん。あー、確かにたくあんの缶詰って見たことあります？ない、僕もなかったんですけどね。はい、はい、たくあん、ね、はい、これ最初お店始める前に研修を受けるんですよ、うん、あのミスター乾燥さんがこう来てくれて、うんうん、こういう缶詰こうですこうですこうですって説明をしてくれるんですけど、うんうん、このたくあんの説明、これ相当バリバリしますこれ相当バリバリするんですよっていう説明だったんですけど雑だいやでもそんだけなんか缶詰って、うん、あのこの間紹介したたこ焼きもそうなんですけど、うん、結構しなっちゃうらしいんですよ、うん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 、ただこれ歯ごたえすごい残ってるらしくて、僕まだ試してないんですけど、うんうん、あのちょっと近いうちにねバリバリしちゃおうかなと思ってます。なるほど、はい、はい、これ一つ目、うん、珍しい、はい、うん、2つ目、2つ目アザラシカレー。アザラシね、アザラシ誰食うんだっていう ね、それちなみに本当にアザラシが入ってるの？これは、そうですね、アザラシとは書いてない、書いてない、アザラシ、アザラシ書いてあります、アザラシ肉って書いてあります。おー、見えるかな、ここに、あ、ほんとだ、アザラシ肉って書いてある、って書いてあるんですよ。うわー、アザラシって食えんだ。アザラシ食えるんですね。アザラシ、アザラ…だ、もう全然わかんないっす正直どんな味がするかもわからないっす。そうだね、それ日本のやつ、日本の缶詰、うん、日本です。へぇ、製造場所は札幌市です。うわ、そうなんだ、アザラシって食えるんだね、はい、ちょっとね、あの興味のある方は試してもらって試す勇気ね。そうですね、無理だな、俺無理だな小野さんあたり捕まえて、なるほど、はい、ちょっと試してみて。そして3つ目、はい、3つ目、高級感あふれる、あー、これなんか1回前チュラッと言ってた、そうですね、一番高いってやつでしょ。そうです、うちでナンバーワン価格ですね、はいはい、これ仙台牛コンビーフです。はい、仙台牛使ってコンビーフにしちゃった、もうコンビーフにしちゃった仙台牛ってどうなんですかね、仙台牛そのままでも美味しい気はするんですけど、コンビーフなんでね、もっと美味しいんでしょうか、どうなんでしょうか。いや、なんかさ、ちょっと待って、はい、俺今思ったんだけど、はい、仙台牛って有名なの？仙台牛は、仙台ってほら牛タンは有名だけど仙台牛有名って、なんかよく考えたら神戸牛とかでも最高5ランクに格付けされたとかであります。へえ、仙台牛の、あ、え、霜降りと赤身のバランスなど厳しい基準をクリアした牛肉だけが最高5ランクに格付けされた仙台牛の称号を得ることができますって書いてあります。うん、ということは相当厳しい基準をクリアしたのが、クリアしたのが仙台牛っていう、それを缶詰にわざわざしちゃったんだ、ね、はいする必要あったのかねまあそこを言われると、うん、まあ、何とも言えないですけど、まあ、それだけ美味しい、バランスが整ってて美味しいってことなんじゃないですかね。なるほどね、最高級 A5 ランクをコンビーフにしたわけだ。そうです、あ、もうできればそのまま食べたかったでちなみにそれがうちのお店の最高最高額でいくら、はい、こちらが2100円ですね。はい、高い、ちっちゃいのに2100円、高い、はい、素晴らしい、はい、2150円でした。うわ、はい、2150円です。これ買う人いんのかな、これ、こう、ちょっと
誕生日に買ってもらいます来年までじゃ残ってたら、そうですね、ね、はい、はい、ちょっと開けたいと思います。わかりました。はい、はい、という3つですね。はい、番外編ということで、はい、お送りしました。はい、はい、それではははい、締め締め締め、はい、まあでも、まあの年末にかけてね、はい、なんかご予約でお名様いただいてたりとか、はい、あの、ね、空間をね、あの、はい、素敵な空間になってますから、ぜひまあ遊びに来ていただくだけでもね、お茶しに来るだけでも全然ね、いいと思います ね、 ね、はい、はい、じゃあ皆さん遊びに来てください、はい、してます、はい、バイバイバイ。